はい、どうもこんにちは、ココロンです。ご視聴いただきましてありがとうございます。今日の動画は、はい、ブレードのですね、ハッピーバッグ1999円の福袋を購入しましたので開封動画を撮っていきたいと思います。でね、この動画のまあ最後っていうか後半にね、前に私グレールの動画出してるんですけども、まあ、その時買ったこれ服じゃないかな、その後で買ったかな、これは、まあ、こういうのの着心地であったりとか、お洗濯してみてどんな感じとか、あと靴も購入したんですけど、これね1900円ぐらいやったんですけど、まあ、その履き心地とかそういうのも後半に入れていこうと思います。まずはとりあえずこちらを開封していく。いやさ、開封動画やからさ、すぐに今日はね動画短いと思うんですけど、あ、そうです、そうです、開封する前にさ、そのハッピーバッグってやつが内容のお知らせなんですけど、一応こういう感じのものが入ってるでっていう、こういう感じのものがこの中から5点入ってるよっていう福袋なわけですよ。1999円はめちゃめちゃ安い。でもね、グリエルさんって基本的に普通に安いんやんか私最近ニットとかでも1000円台とかでしか買ってないもん。スカートも1000円台、ワンチャン1000円以下とか、靴も2000円とかやから、もうハマってしまってさ。で、あとちなみになんですけど、これ撮影日が、11月17日日曜日が撮影日になるんですけど、この時点でね、サイズを選ぶってしてみたら、こんな感じになるんですよ。要はですね、XS と S は在庫なし、で、M と L は11月中旬入荷予定で、予約販売っていう形になるみたいです。気になられる方はね、また一度検索して見ていただけたらと思うんですけど、まあなんでこんなこと言うかっていうと、これ全然案件とかじゃないんですけど、要はさ、実際動画見てさ、買おうって、いざ買おうってなった時にさ、買えんかったらあかんやんか。だから私ね、福袋動画あんまやらないのは、なんか皆さんが買えるもの、もし買いたいって思わんかったらええねんけど、もし買えたいって思った時に、売ってないものをね、お知らせしてもしょうがないかなっていうところがあってね。なので、まあ一応まだ購入可能みたいなので、ちょっと遅い時期にはなるんですけど、こういう動画撮らせていただいております。あともう一つ注意点なんですけど、グリエルさんね、届くのクソ遅い。これ注文したの10月の何日やったと思うねんけど、届いたの実際ね、昨日ぐらいなんで、めちゃくそ遅いです。まあまあその辺も加味していただいてということで、はい、早速開けていく。オープン。なんか福袋的な袋に入ってるわけではないっぽい。そのまんま入ってるわ。ほら、そのまんま入っております。なんか紫な感じやね。まあ、とりあえず一番上のこのモフモフから見ていこうと思います。まずはこちら、ピンクだって。ピンクのね、モフモフバッグ、まあ、バッグは私ね、付録開封芸人やからいっぱいあるわけですけども、とりあえずよいしょ。すっすごいモフモフ。あれ、なんかさ、いや、付録のやつのね、手触りとそう変わらんのだが、あと分厚みがすごいわ。すごい分厚さがある。なんかその辺やっぱ付録とちゃうんかな。商品だから、やっぱそこは。めっちゃ可愛い。ママ、取りま、商品紹介を行こうよ。こんな感じのね、チェーンがついていて、チェーンがさ、付録でついてるチェーンやったら、なんかもうちょっと細かいチュルチュルチュルってやつがついてるんですけど、割と大きめのゴールドのチェーンがついておる。素材アップいっとく？こんな感じのね、モフモフ。めちゃくちゃ気持ちいい。ファーでございます。で、中開けていきますと、はい、シリカちゃん付録紹介じゃね。まずきっちり裏地もついておりまして、裏地がいつものカシャカシャ生地じゃない、ちゃんと布だわ。ほんで内ポケが一つで、こっちは何もなしといった感じ。割と容量ある感じのバッグがついてるよ。まあ、ちょっと今日こんな格好なんでね、茶色っぽい格好やからあれやけども、斜め掛けにしてみたらこんな感じ。なんか全然なんか紫っぽいカーデとかさ、私割と持ってるので、それと合わせたら可愛いっぽい感じでございます。ガリだね。まあ、44やけど大丈夫で、ええか、ピンク持ってええか。2品目、はい、こちら普通の T シャツでございます。まあでもね、普通の T シャツはね、割とね、なんだかんだね、なんか普通に買うの嫌やんか。まあだからこういうのでついてくるのは割とありだと思うよ。なんだかんだのインナーで使えるんじゃないのっていう普通の T シャツなんですけど、これ横幅広いね。幅広で丈短いやから、まあデブの前にはちょうどええんちゃうかっていう白 T でございますよ。まあなんかのインナーでね、なんか着るもん困った時に、なんか T シャツってさ、あんねんけどさ、なんか普段着で着すぎてさ、もうこの辺ヨレヨレなってんねんやんか。なんか綺麗な白 T はね、割と貴重でございます。まあ何かしらのインナーで使えたらええんでないのという感じの、割とゆったりサイズのキロティがついておったよ。はい、ほんでは次、はい、ニットでございます。なんかね、ピンクベージュっぽいニット、ベージュやけどなんか直感ピンクっぽい。なんかね、グリュールさんの前のカーディガン頼んだ時もベージュって言って、なんかカーキっぽい色だ時と、
あとなんかピンクベージュっぽい時とあるんですけど、これはなんかねピンクベージュって感じ。いや可愛いんじゃねえか、普通に可愛いんじゃねえ。色的に良きですねこれ。なんか大人っぽいし可愛いしみたいな感じの色、なんかいろいろ合わしやすいと思う。ていうかあの私服買い直しやからさ、全部とねあのゴタゴタがございましてね、あのなんもないんですよろくにね。だからちょっといろいろ買い直していかにゃいかんかなというところで、グレールさん安くてちょうどいいわ本当。ほんとサクサクいきます。ほんでは次、これはなんだ、なんかすごい紫の物体が入ってるんだけど、どういうことこれ、なんかすごい紫で、ワンピースやったらどうしようマジで怖いんやけど、スカートかね、あの一応こうコーディネートされてるわんちゃん、ドドタウンかよって感じですけど、自分で絶対選ばないであろう紫のスカートでございますよ。ただね生地が割とこうしわくちゃになりやすい生地なんだわ。だからちょっと一回アイロン当てた方がええかなって言いつつ、私いつも当てへんねんけどねちなみにスカートはきっちり裏地が紫のね、また裏地がついてる。紫かわいい。なんか私ね紫割と好きなんですよ。なんか普段こんなベージュの格好してるんですけど、派手になっちゃいかんので、こう近所歩くのにさあんまり派手なおばちゃん出てきたらびっくりするやんか近所の人。だから割とこう地味めな格好をね心がけていてね、ほんで動画で着んのもね結局ねなんかあの商品紹介をするので、あんまりこっちが派手やとさなんか見にくいっしょ。だからどうしてもねなんかこんな感じの色ばっかりいっちゃうんですけど、この前の動画でも同じやつ着てたんちゃうかなと思うねんけど、まあでもこれはねなかなか冒険でよろしい。可愛くね、なんかこのさ44の昭和50年生まれが言うのもなんやけどさ、なんかレディーな感じでなかなか可愛いぞ。まあ基本ね私あのもちろんのこと L サイズを頼んでいるのだけど、まあ入るかどうかっていうのがね、まあ最終入らんかったらマネキンに着せる。ほんでは次、次がね早くもラストになってしまいました。こんな感じ、パープルだって、なんか深パープルなんだってのニットでございます。ほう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 、あめっちゃ首でかいやつか、えどうなってんのこれ、えどうなってんの、え何どういうやつこれ、あれコーディネートではなかったよねここタートルじゃん、ほんでここ袖ねえわ、袖ねえ感じのワンピだわ。ワンピースのね今のグレールさんでめっちゃ可愛いのが、こういうニットパーカーと下が同じ柄つか折りのニットのこういうスカート、ロングめのスカートのセットアップがめっちゃ安くて売ってる、それも2000円台とかで売ってるんですけど、それ私めっちゃ着たいんやんか。オフホワイト全身でこう靴だけかっちりめみたいな格好がすげえしたいんだけども、あの着たい服とね着れる服は違うんだわ。もう体格の問題、もうそれはね年齢関係ないです、体格の問題。でも何かしらさちょっと肩出して着る分には可愛いんでないかなと。こんな感じのニットでございますよ。まあ、これだけちょっとね体格の関係でちょっと着れんかなと思うんですけど、ただ細い人やったら全然着れると思う。とりあえずちょっと何かしら着てみます。最初のニット着てみたらこんな感じ、肩がでけえけど、まあでもチックのスカートとか合わせてこうヒョウ柄とか合わせたら可愛いんじゃねって感じですね。うん、ちょっとデブは目立つけど上になんかアウター着た方がいい感じ、もうバッグとか合わせて持っても可愛いかなと。付録でございますね。ピンクベージュっていうかなんかピンクっぽい感じの色なんで、グレーとも相性がいいかなと思うので、こんな感じで着てみても可愛いんでないかと。靴下が紺やけど足元はこんな感じでございますよ。紫スカートはですねちょっとデブに合わんかなと思うんですけど、まあ、上になんかショート丈のですねこういう黒のニットを着てしまって黒バッグとかで合わせたら、まあ、すげえ派手だよ、なんかすげえ派手だけど、まあ、このワンチャンいけるのかなと。ちなみにこのニットもグレールさんで購入しました。前に買ってたやつなんですけど、派手な色はねなんか色同士で合わせてもいいんだけど、もうさどうしていいかわからんくなるやん。まあ、そういう時はねもう黒と合わせちゃえばとりあえずいっかみたいな。まあ、でも一応ありじゃあありかな、ちょっと派手だけどこんな感じでございます。ちょっと引きの絵がねこんなんで申し訳ないけどこんな感じ。なんかでも同系統のなんかパープルだったりベージュだったりなんかそのテーマに沿っての色で合わせてはくれてるんですけど、この紫とこのピンクベージュは合わんと思うのね。だから基本的にこうアイテム的にはこう別で使う方がいい感じのセットじゃなかろうかと思います。ちょっとでも着替えた頭ボソボソだったけどさ、これもグレールさんで買ったベージュのニットなんですけど、ちょっと巨大、肩がでかくなりすぎるからちょっとあんま着てないんやけどね。こういうのにこのピンクのパックとか合わせちゃっても可愛いかなと思います。これはでもちょっとポップすぎるよね。下のスカートをグレーに変えてみました。こんな感じだったら可愛いんちゃうかな。なんかこのベージュ、ピンク、ゴールドっていうのもなかなか可愛らしいのではないかと思うよ。ちなみに今着た商品全部グレールさんでございます。なかなか可愛いんじゃないの、まあ、こんな感じでなんか持ってるアイ
テムとちょっとなんかいろいろ合わせていくみたいな感じのハッピーバッグではなかろうかと思いますよ。ちなみにお値段が1999円なわけだよ。そうすると今回僕はねこれだけが着れなかったの。この上タートルになってんねんけど肩出しでこの細長いやつ、これだけがねちょっと着れんかったわけですよ、まあ、ちょっと1個だけちょっとねちょっとこれどうひっくり返っても着られへんわっていうのがあってんけど、まあでもさ、まあそれやったらまあお得かなと。で、なんか紫のスカートもそうですけど、まあ自分じゃ買わないアイテムなんで、まあそういうのがなかなかついてきて、こういろいろね、合わせてみる楽しみっていうのがあるから、まあ福袋は割とありだなと思いました。まあなので内容的にはこのタートルニット、これ色がいいよね、色が良かった。で、まあすんげー派手な紫スカート、まあこれくるっと合わせたら良かったし、まあこのベージュと合わせてもワンチャンええのかなっていう気もする。あれ5点ってさ、1個足りんくねって今思ってんけど、T シャツやね。白 T、まあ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 、白 T はまあ何枚あってもいいでしょう。ここが綺麗な白 T はねほんま貴重やからね。でもってこの着れなかったタートルのこの肩出しニットだね、細い人全然着てほしいわ。もう細い人やったらさ、このタートルで肩出しで、まあ、ワンピースやな、ワンピースで着てほしいところですよね。これでもってこのバッグというのが今回のハッピーセットの中身でした。まあ、でもいいんじゃねえ、別にこれ良かったんじゃないかな。なんか着やすいものからまあ普段買わへんものまでということなので、まあこれで1999円やったらよくね、はい、こんな感じでしたけど皆さんこれいかがですかね。これ当たりなんかな、外れなんかな。私的にはね地味にこれが気に入ったから、つうかでも雑誌付録芸人やからカバンいっぱいあんねんけど、まあピンクのモフとかさ、ゴールドチェーンのピンクのモフとかさ、初めてだからちょっと気に入ってしまった。結局カバンが好きっていうね頭すっちゃかめっちゃかなりましたけど、そんな感じで私あのグレイルさんばっかり着てるんですよ最近。まあ、さっきも言いましたこのニットもこうそうなんですけど、これはねちょっと買ったとこなんで、ちょ洗濯してどうかってわかんないんですけど、まあさそういう安いお洋服ってなんか洗濯しちゃったらさ色抜けちゃったりとか、タクタになったりとか、まあその辺が気になりません言うて。なんで着心地としばらく着てどうやったかみたいなねのと、あと洗濯してどうやったかっていうのと、靴の履き心地とかをお知らせしていこうと思います。まずはさ私動画よく着てますこのスカートなんですけど、これロングでさすごい履きやすいんだわ。一回ね洗濯してみたんですよ。これねリバーシブルのスカートなんですね。なんか中の黒は使ってないんやけど、こうチェックだけで使ってるんですけど、洗濯してもね全然シワ寄らなかったです。こんな感じ洗濯してそのまんま着てます。まあでも普通に問題なく着れておりますよ。でちなみにこれお値段ね何ぼやったかな、千何ぼやったと思うわ。後半1600円1700円ぐらいやったかな、割と安かったです。でこの最初に着てましたパーカーニットでございます。こちらあの一番最初の動画ではお知らせしてないんですけど、その後何回かグレールさんで買ってるんですよ。その後に買ったこのニットのパッカーでございますね。こんな感じのやつ、これもねなんか袖がちょっと太くなってる感じなんですけども、まあでもねオフホワイトのねパーカーはね着やすいでございますよ言うて。やしこれねもう3回ぐらい洗濯してるんですけど、全然縮んだりなんとかっていうのは別になかった、全然ない。ほんで毛玉ができやすいかって言ったら、まあ、若干毛玉できてきたかな。ただこれね、めちゃめちゃ私ヘビロテできてるんですよね。だからまあ若干の毛玉はしゃあないかなと思うんですけど、どっちかっていうとできにくそう。割となんか着やすくて素材的にも問題なし、ネットとかも入れずガラガラガラって洗ってるんでそれでなんか伸びたり縮んだりもせんかったので、また問題なかった感じでございます。はい、でもって靴、これね前回のグレールさん買ってみたよっていう動画でお知らせした靴なんですけども、履いてるからちょっとバッチリけども、これ割ともう1ヶ月ぐらいずっとこれ履いてるかな。まあ、履き心地がどうかっていうので、なんかコメント欄でも何件かいただいてたんですよ。靴の履き心地って確かに気になる。ただねこれに関しては紐靴であるということ、ある程度ね調節がもう最初にできますよっていうことと、あとね靴下履いて履いてるんですよ。こういう靴ってだいたいここが痛くなったりとかさ、なんかいろいろしてくると思うねんけど、まあ、私の場合靴下を履いているということで全然だから靴ズレとかも全くなかった。サイズ的には私 L サイズ履いてるんですけど、足の大きさ的には23半か24かぐらいなんですよ。やからと思って L サイズを購入したらちょっと大きめって感じやけど、靴下履くからまあちょうどええかなと思って。で私ねあんまキッチキチの靴好きじゃないんやんか、だから少し大きめを購入したのだが全く問題なく履けております。ていうか毎日履いてる。履く時にあの靴べらあったらスポーンと履けるし、脱ぐ時もスポーンって脱げるからめっちゃ便利。ほんでね素材がねちょっとなんかナイロンっぽい布っぽい感じなんですよ。だからまあ雨の日用に
になんかスプレーとかそういうの振っといた方がいいとは思うんですけど、あの水弾く系のね。ただね、厚底やからそこそこなんかあったとしてもまあ割と大丈夫かなっていう感じだから、靴はね履き心地的には私は別にいいと思った。全然悪いとこ全くない。次も買おうと思ったから履き潰したら次買おうかなみたいな。でそんな肩崩れもせんしね、全く問題ないよ。今履いてるねこのグレーのスカート、これに関してはめちゃめちゃ薄い。これねめちゃめちゃ薄いです。裏地もついてないっていうのも多分ね夏もんやと思うねんね。ただ私デザイン重視なので、別にあのグレーのスカート履きたきゃ今の時期でも履くし冬でも履くし、それは全くまあええかなっていうところではあるんですけど、同じやつまだサイトで売ってたんですけど多分999円とかで売ってるねやんか。まあウエストゴムですよ、ゴムだけど1000円とかで買えないともう十分かなみたいな感じで、ちょっと色違いのね茶色もまた買ったんですけど、まあ普段着買うならほんまちょうどええわっていう感じで私的には思いました。はい、今回の動画いかがだったでしょうか。なんかねあの靴の履き心地をね知らせしたかったんですよ。ネットで靴買うのって怖いもんね。ただまあ基本的に私靴下履いて履いてるので、そんなになんか靴下履いたらさ大概の靴履けるやんかなんていうの、靴下履く靴やったら私ネットで買うのも別にありかなと思います。ただ難点を言うならば、あの初めでも言いましたけど来るのが遅い。福袋頼んだんいつかな、多分10月やと思うねんけど、かれこれ3週間ぐらい経ってるんだよね多分すごい。だって2週間から3週間ぐらいかかる、まあ早ければ1週間ぐらいで届くみたいなイメージじゃなかろうかと思います。今またねなんか違うやつ頼んでんやんかどんだけ頼むねんって感じやけど、だって安いねんもん。まあいつ届いてもいいかっていう方には安くてすごい向いてると思う。お急ぎの方にまあ向いてないこのニットが今購入履歴で見てみたら1599円めっちゃ安い。スカートがね1099円、靴が1999円なんやけど、多分今もうちょっと安くなってると思うんですよ。このコーデですね、この靴でこのスカートでこのニットのコーディネートで多分4000円ぐらい全身で4000はやばない。だからねちょっともうあかんね、安いものにね心惹かれてしまうんだよこの年になるとね言うて。でもねなかなかこういう服の動画って私やってて割と楽しいんですよね。まあ普段の付録開封がまあメインではあるんですけど、またこんな感じのねお洋服こんなんどうですかみたいな、まあ楽い服しかちょっとしばらくは紹介できませんけども、いつか痩せることを信じて頑張っていこうかなと思います。今日はちょっと短めにしようか。さすがにこの動画はさワンチャン20分ぐらいじゃないかなと思うんですけど、まあ、またね雑誌付録の動画はいつもくっそ長いので、今日はまあ短めにということで。あーねーちょっとみーちゃんだけ連れてきたわ、ちょっと怒ってるかな寝てるところを連れてきてごめんなさいね、みーこちゃんごめんね。なんかみーちゃんおとなしいですねとか言われるんですけど、おとなしくないよ。でも夜すごい暴れるし、まあ、いつも寝起きやからねこんな感じではございますけども、肉球がぬくい、肉球がぬくい、あーぬくい、あーすごいぬくい、まあ、今日はこの辺でということで、いつもねほんま温かいコメントとわざわざねなんか温かいグッドもつけていただいて本当にありがとうございます。まあ、今後ともね、なんかちょっとでもお役に立てるような動画をいろいろアップしていけるように頑張りたいなと思っております。次は多分雑誌付録になると思うんですけども、またそちらの動画もよろしければご覧ください。ではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。